皆様ごきげんよう、野村克也です。この度は報道がかなりされているので、ご存知だと思う方もいらっしゃるんですけど、僕が今モノマネしている野村克也監督が2020年2月11日にご逝去されました。改めてご冥福をお祈りいたします。今回はですね、私約20年間野村克也監督のモノマネをさせていただいてましたので、感謝の言葉を述べさせていただきたいと思います。ぜひ最後まで聞いていっていただければと思います。今日の午前中はですね、僕の家農家なんで、農作業をしていまして、それが終わって帰ってすぐにうちの母親が僕のもとに駆けつけてきて、僕がこういうふうに野村監督のモノマネをして思い入れがあることを知っていたと思うんで、すぐに僕に野村監督がご逝去されたことを報告してくれて、その時感じたのは、マジかよと思って、もう全然信じられなくて、すぐに自分の部屋に行って、スマホを見てね、ネットで調べたら、ノムさんが逝去されたっていうニュースがたくさん出ていて、ああ本当だったんだなっていう、だんだん実感が湧いてきて、非常に厳しい思い、悲しい思いでいっぱいであります。僕はですね、こういうふうにノムさんのモノマネを始めたのが20年前、中学の時ですね。その時からずっとノムさんのモノマネ、得意なモノマネの一つだったので、早いうちにノムさんのね、動画を上げようと思っていた矢先にね、かく乱になってしまいまして、非常に、残念であります。僕はね、ノムさんにどんなモノマネをしてきたかというと、奥様が幸男さんで、サッチと呼ばれてましたので、よくね、僕の財布は、妻の幸男に握られて、ニッチもサッチも行かないですよ、とかね、親父ギャグを言ったり、あとね、一時今、ニューヨークヤンキースの田中将大選手と CM に出たじゃないですか。そこで、ピッチャー交代、マー君に変えて、マー君っていうのをね、よくやったり、していました。私、石橋システムチャンネルメッセラーですね、モノマネを、コミュニケーションの一つとして使いまして、よく野球好きの方やね、年配の方とコミュニケーションを取るときにね、この野村監督のモノマネをね、して、よく、似ているねって言っていただけたり、笑っていただいたりですね、そこからね、人間関係をね、発展させていった記憶が、あります。またですね、僕、アイドルオタクなんで、乃木坂46の握手会に行ったときに、メンバーにモノマネをするんですけど、その時もね、当時流行っていた、ピッチャー交代マー君に変えてマー君をね、やったけど、メンバーも同情の反応をしてくれたんで、そういった時にも非常にね、役立たせて、いただきました。非常にね、野村監督のモノマネが、この人間関係をね、円滑にする時にね、非常にね、助けていただいた、記憶、思い出があります。村克也監督、本当にそういった面で助けていただいてありがとうございました。そしてね、85年間の、人生、お疲れ様でした。天国に行ってもですね、この現世を見て、プロ野球を見て、ぼやき続けて、いただけることを、切に願っております。本日はご清聴いただきまして、どうもありがとうございました。